やっと来たか。上等じゃねえか。コーナー2個も抜けりゃバックミラーから消してやるぜ。86だとふざけるな。旧式の86ごときを悪い夢でも見てんのか。クソったれが。俺は赤城レッドサンズのナンバー2だぞ。こいつ先を知らないのか。この緩い右の後、きつい左だ。減速しないと谷底へ真っ逆さまだぞ。言わんこっちゃねえ。スピードが乗りすぎてるぜ。立て直して減速するスペースはもうねえ。反省ドリフト。